Our new partnership with Thailand's largest private company, CP. こちらポコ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 泡が見えますけれども、これがバイオガス。こんなの見たの本当に初めてで、これはえらいことになったなっていうのはもう本当第一印象というか、もうロシア軍とウクライナ軍の戦闘が続く中での判断、戦争になってしまった、そしてその彼らは車を作っていきたい、しかしながら、こんにちは、トヨタイムズの富川雄太です。私が入社してから9ヶ月、国内外いろんな場所に取材してきましたけれども、それまで外側から見ていたトヨタと中に入って見てきたトヨタ、何がどう違ったのか、そして中に入ったからこそ伝えたいと思うことがたくさんありました。そんなことをこのトヨタイムズニュースでお伝えしていけたらなと思っております。では今日ですね、1年間を共に振り返っていただく方をご紹介いたします。豊田章男社長です。よろしくお願いいたします。はい、初めてここ来ました。ありがとうございます。はい、ね、もうこのトヨタイムズニュースのために今まで来なかったというふうに感じていいですか。片言になっちゃいました。楽観的ですね。こういう人がニュースを伝えてくれるときっと世の中明るくなるかもしれない。ありがとうございます。まあ、私のトヨタ人生は2022年の4月1日から始まったわけですけれども、うん、ちょっとその時の写真をご覧ください。入社式出ました。一人老けてますね。やっぱりそう思いますよね。だって入社式だから、やっぱりイメージ的にね、そのなんていうか、ね、はい、無垢な人がね、入ってくるというイメージですけど、やっぱり最近トヨタもね、多様性が増えましたから。あ、ありがとうございます。キャリア入社とかね、はい、途中入社とか、はい、そういう方がですけど、その中でもちょっとそうですね、一段とあれですね、はい、うん、もう一人事業参加に来ていたような感じになっておりましたけれども。で、この入社式のですね、数日後ですかね、うん、会議の時に章男さんから私にトヨタイムズの報道をやっていきたいんだという話がありました、うんうん、で今日に至ったわけですけれども、うん、このトヨタイムズニュース報道を立ち上げたいと思った理由っていうのは、トヨタイムズはそもそもね、オウンドメディアなんですよね。オウンドメディアって何っていうと、やっぱり最近 SNS もあったり、いろんなかつてのオールドメディアもあったり、いろんなニュースがね、氾濫してると思うんですよ、はい、そうすると見る側はどれを考えればいいの、うん、というのがね、非常に悩むと思うんですよね、うん、でそんな中でトヨタイムズは発信者の都合でね、はい、言ったらこういう考えですよ、うん、こういう狙いですよっていうようなことを聞き手の方に知っていただいて、はい、で聞き手の方が他のいろんな情報ソースからね、はい、あ、こういうことなのかなという理解をするのに、いい役割じゃないかなと思ってました、はい、うん、ところが、きっかけとして始まりましたのはね、やはりトヨタイムズスポーツだったと思うんです、はい、ちょうどその東京オリンピックがあって、いろいろあって結局無観客になったんですよね、うん、でところが、まあ、トヨタはワールドワイドスポンサーをやってたこともあり、全世界230名を超えるアスリートが、はい、トヨタアスリートということで、うん、両親がね、子供を応援するかのごとく、はい、オリンピックを運動会の応援みたいなね、うん、形で応援しようと思ってました、はい、ところが結果無観客になったりして、外国から来られる選手がね、アウェー感満載になっては、うん、かわいそうだと、はい、こういうことで、全てのトヨタグローバルアスリートがホーム感を持てるような形でやりだしたんですよね、はい、ですからスポーツはこうやってね、始まってはきて、トヨタは全世界に本当の意味でのグローバルな会社なんですよね、はい、ところがグローバルな会社とはいうものの、どこの地域で、何をやってるかっていう仲間たちの、はい、その生の姿って、はい、知ってるようで知らないんですよね、はい、あまり知らなかったです、ええ、はい、ですからそんなものがみんなね、自然な形でね、うん、シェアできて、はい、自然な形で自分以外の誰かはもうこんなに頑張ってるんだっていうのが、うん、社員間同士でね、情報交換できるような、プラットフォームがあるといいなと思ってたところに、はい、富川さんの入社もありましたから、はい、そうなるとね、これはね、スポーツだけでなくね、はい、やっぱりトヨタニュース、
という形でやった方がいいのかなというふうにも思ってました。なるほど、はい、私も報道でキャスターをやってましたので、フラットな目線で今まで取材をしてきましたので、トヨタに入ったからとはいえ、フラットな目線を続けてもよろしいですかね。あ、それはね、ぜひお願いしたいなと思いますね。我々はね、さっきも申しましたように発信者の都合でものを言う、はい、だけどそれの、双方向の質問 Q&A というのはね、聞きたい情報を言ってくれる、はい、そして発信者の都合でものを言う、これをね、いろんな方に聞いていただくことこそがね、トヨタってこんな会社だなとかね、あ、トヨタに関わるステークホルダーの方ってこんなことやってるんだってことが多くの方に分かっていただくと思いますので、ぜひとも聞きたいことを聞いていただきたいというふうに思います、はい、今日もたっぷり聞きたいことを聞かせていただきます、はい、私がこの1年間、トヨタで1年弱過ごしていて、一番こう世の中で変化が大きかったなと思うのが、カーボンニュートラルに対する世の中の考え方なんですね。私が入社した4月、たかが9ヶ月前ですけれども、まだ BEV バッテリー EV 一辺倒でした、それが今かなり考え方も多様化してきていますね、それ実感はどうでしょう。苦労したなって感じですね、やはり自公会会長としても、はい、トヨタの社長としても常に言っていらっしゃいました、はい、っていうか、そのどの立場であれ、私はまずは車のユーザー、モビリティを使っていただいてね、いろいろ生活をしていただいている方々、そういう方々の立場からすごい不便になっちゃったら困るなとかね、自分が今活用してるね、モビリティって使えなくなるのとか、はい、そういうような視点でものを発信してきたんですが、なかなかね厳しかったですね。トヨタほどねグローバルな会社ってないんですよ、はい、ね、それでトヨタは本当に世界各国にフルラインでやってる会社なんですね。でその規模も約1000万台、はい、そうなりますとね、本当にいろんな方がおられます。世界中見渡せば電気が通じてない国で生活しておられる方は10億人ほどおられるんですよね、はい、でそういうところにカーボンニュートラルの選択肢が使う側でいくと、唯一が BEV だよと言われるとね、じゃあその10億人の方たちはモビリティは関係ないのかなというふうに思ってしまうんですね。取り残されているような感じになってしまう、でやはりトヨタはやっぱりモビリティで恩恵を得てる、それに利便性を感じている、そこに感動を覚えておられる方々には誰一人取り残したくないというのが根底にあります、でそういう中ではなかなかね、普通のことを言うと叩かれるというね、ですからこの2年間で確かに流れは変わってきたかもしれませんが、正直本当に苦労をいたしました、はい、まあ、そんな苦労があって、その時に返ってくる言葉というのは、大体そのきつい言葉しか表面化しなくて、まあ、サイレントマジョリティと言われる人たちの人は大体こう黙ってるけれども、実はベブ一辺倒じゃないよっていうのは分かっている、でそういうことがやっとこの海外報道を見ていてもですね、どんどんこう明るみに出てきたんですね。そうですね、はい、例えばですね、先週のこれ海外報道なんです、主なものなんですけれども、ウォールストリートジャーナルはトヨタトップという言い方をしますけれども、秋尾さんの自動車業界内でもベブのみの追求に疑問を持っているサイレントマジョリティがいるって言っていたっていうのをしっかりと伝えてますし、テレグラフもそうですね。でその他にもですね、ベブだけをやれば救われるはずだった、でもベブっていうのはまだまだ課題があるんだよというスペインの記事だったり、こういう海外報道が増えてきましたね、こういう報道でね、よく私が辛いなと思いましたのは、必ず報道ってね、対立で対立構造でものを言うんですよね、はい、BEV VS 何か、ですからこの場合も BEV VS ハイブリッド、はい、ところが先ほど申しましたように、トヨタはグローバルに、かつ完全フルラインナップでやっております。ですからパワートレインにおいても完全フルラインナップなんですね、はい、でいろんな選択肢があるというのは、何か回答はこれですよということが分かっている時代になるともかく、分かんないときは、そしてまた使い道とかいろんな多様化されたお客様が使う場面においては、やはり一つの選択肢ではこれだけ多様化した世の中に対し本当の意味での回答にはならないんじゃないのかなというふうに思っています、はい、であたかもですね、
あのカーボンニュートラルというのはエネルギーを使う、作る、運ぶ、使う、というみんなで参加して達成すべきものなのに、使う側を唯一の選択肢だけという偏重報道をされたのは非常に辛かったというか、あのトヨタも BEV をやっておりますし、全ての選択肢を用意してます。あのそれを選ぶのは市場であれお客様だと思ってるんですね。ですけどそれがなかなかね、トヨタは BEV をやらないんだ、VV をやってる人たちは正しいんだ、で私の口から BEV は正しくないなんて言ったことないんですよ、BEV も重要な選択肢の一つである、ただ唯一の選択肢じゃないんじゃないでしょうかと言ってるんですけど、なかなかそれがね伝わらなかった、ただいろいろ意思ある行動をしてまいりました。それでも最初のうちは水素エンジン VS ね ABEV だと言われたり、すぐ対立構造では言われたんですが、ヨーロッパ行き、そしてアジアで行って、実際に私の行動を示しながらですね、やっていく中で、少しずつこういう流れが出てきたなと思いますけど、正直苦労をいたしました、まさに今おっしゃったように、地域もう世界いろんな地域がありますから、地域ごとに選択肢とおっしゃっていたのも、カーボンニュートラルの山の登り方が違うという表現もされてきました。地域ごとによってその地域に合ったカーボンニュートラルの実現の仕方、これがあるっていうのは、やっぱりさっきおっしゃっていたように、使う側からするとそれの選択肢が狭まっていたら、自分たちの地域に合うカーボンニュートラル実現の車買えない、乗れないっていうことになります、だからこそカーボンニュートラルっていうのはいろんな登り方があるよと、いうことを言い続けていらっしゃった、ということになります、でそんな中、今ちょっと触れていらっしゃいましたけど、先日ですね、タイに私も一緒に行きましたけれども、アジアでカーボンニュートラルへの挑戦が始まりました、アジアでカーボンニュートラル社会を実現するためのさまざまな選択肢に挑戦しています。その一つがこのハイラックスバッテリー EV です。非常にスピード感もありますし、乗り心地もかなりいいですね。今回ですね、このサーキットでは秋尾社長が自らハンドルを握って水素エンジンの車でレースに参加します。タイで行われた耐久レースに登場したのは水素エンジンを搭載したカローラ。アジアに向けて新たな可能性をアピールしました。そのずっとカーボンニュートラルをやっていくために、森蔵が自らハンドルを握ってきて、日本のスーパー耐久、そしてヨーロッパの WRC 走ってきた時に、必ずその見る人の、感覚で違うのは、水素イコール爆発危険というか、水素イコール未来なんですよね。でまさしくこのカーボンニュートラルをここでね、作っていきたいのが、やっぱり多くの人に水素イコール未来だよねっていうね、共感を得るために私は握ることにしました。そのタイで新たなプロジェクトが動き出します。Which is why I'm so pleased to announce today our new partnership with Thailand's largest private company, CP. 連携するのはタイの財閥企業チャロンポカパングループ、通称 CP。農業や食品、携帯電話サービスなど幅広く手掛けていて、世界第2位の店舗数を誇るセブンイレブンの運営も担っています。今回タイのカーボンニュートラル実現を目指して国を越えてタッグを組むことになりました。背景にはタイならではの交通事情があります。こちらはバンコク郊外にある市場なんですが、突然片付け始めたと思ったら、なんと列車がやってきたんです。かなりギリギリですよね。あー危ない。通り過ぎた後は何事もなかったかのように元通りです。市街地でも、バンコク市内の道路は非常に渋滞が多いことで知られているんですね。ですのでような輸送用のトラックもですね、移動するのに非常に時間がかかっていると
という状況です。バンコクの名物ともいえる渋滞です。渋滞で輸送時間が長くなると CO2 の排出量も増加してしまいます。タイという国が輸送部門から CO2 の排出が多いという課題もある中で、 CP さんの輸送をいわば環境車に変えていったときにどのくらい CO2 が削減できるだろうか。ここで主役となるのが水素です。燃料電池トラックを導入し、さらに交通情報をリアルタイムで処理できるトヨタのコネクテッド技術を活用して物流の効率化を目指しています。その切り札となりうるのが、こちらの養鶏場では糞尿から出るバイオガスを利用して電気を作っています。そこに注目しました。バンコクから車で4時間、タイ東北部にある CP グループが運営する養鶏場。鳥50万羽の糞尿から採取できるメタンガスで発電し、養鶏場の電力の9割を賄っているそうです。今こちらポコポコ泡が見えますけれども、これがバイオガスですね。ただまだごく微量ということで、これを寝かせる40日45日ぐらいかかると、使えるほどの量のメタンガスが取れるということです。このメタンガスから水素を取り出して配送用の燃料電池トラックに活用できないかというのがもう一つの検討内容です。水素の輸送や設備投資の費用など課題もありますが、今後 CP とトヨタだけではなく、いすゞ自動車やダイハツ、スズキと作る CJPT に加え、日野自動車も参画して検討を進めていきます。カーボンニュートラルというのは CP とトヨタだけがやることじゃなくて、すべての国民、すべてのインダストリー、みんなが一緒にやることであり、今すぐできることを今やろうと、ということで、仲間もみんな引き連れて、今すぐできる、今すぐ CO2 を下げれることを今すぐやろうじゃないかと、という合意だと、というふうにご理解いただきたいというふうに思います。私どもこういう似たようなプロジェクトをですね、日本の福島県で実施しておりましたので。今回のプロジェクトのモデルとなっているのが福島です。原発事故の影響で近隣の自治体は今も生活インフラが整っていません。11年ぶりに一部地域で避難指示が解除されたばかりの双葉町では、今も除染が終わっていない建物が多く並んでいます。この地域を走るのが水素を使ったトヨタの FC 移動販売車。イオンや自治体と共同で浪江町と双葉町の買い物が困難な地域を巡ります。卵とかちょっと買い忘れてしまうものが多いので、そういうのをね、店長に相談して持ってきていただいたり、お店がとにかく小売一点もないので、こういうね、移動販売来ていただけるだけでありがたいことだと思います。店長さんはじめ、おなじみのスタッフさんなので、話もしやすいです。地域密着になってるんじゃないかなと思います。販売員の石澤さんは、震災後しばらくして、もともと住んでいた浪江町に戻ってきましたが、生活の基盤が整わずに、家族は離れ離れの状態です。本当に何もなければすぐに皆さん戻ってこれるんでしょうけど、なんかね、双葉町の人たちは余計、私浪江なんですが、まあ、浪江の人間もそういう感じですね。ごめんなさい。すみません。なんでだろう。すみません、ドライアイなんで、なんか。すみません。今からの人たちに害のないようなって言ったら変なんですが、いい方向に向かっていってくれればなっていう思いはあります。だから車もそうですよね。排気ガスが出ないようにとか、そういう車が少しでも減っていけば、それで、ね、環境良くなるんでしたらいいかと思います。地元企業も水素エネルギーの活用を始めています。こちらの水素ステーションを経営してらっしゃる。そうです。はい。
ちょうど開所して3年半ですね。あ、そうなんですね、はい。福島県いわき市に本社を置く根本通商、地元の総合商社でガソリンスタンドも運営していますが、2019年に福島では初めて水素ステーションを開設しました。なんでまたその水素をやろうって思われたんですか？はい、まずはこのガソリンスタンドの業界の将来を考えてということが一番大きいんですね。今低炭素社会に国が向かっていく中で、どうしてもガソリンの消費がどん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 減っていってますよね。新しいエネルギーの水素を使った車も出てきてるんで、じゃあそっちの方にチャレンジしてみようかっていうのはまず一つのきっかけですね。でもこう経営で考えるとなかなか踏み切れないって人も多いんじゃないですか？はい、実際そうなんですけれども、誰かが新しいとこにチャレンジをして、そこでモデルを作り上げて、そこから全国にそのネットワークが広がっていく、そのきっかけを作るのはやっぱり福島県の私たちがやらなくちゃいけないんじゃないかなという思いですね。開所当時は20台の車がこのステーションを利用してくれています。で、3年半経ってですね、今約300台のお客様がこのステーションを利用してくれてるんですね。で、これ全国でもトップクラスのユーザーさんの数なんですよ。とてもありがたいことですね。根本通商では来月から水素で走る燃料電池トラックも運用します。トヨタと福島県と共に行うプロジェクトで、県内の14社が60台の燃料電池トラックを導入します。東日本大震災の後、原子力発電所が水素爆発を起こして放射能が漏れてしまいました。で、その後このいわき市から人がだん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 いなくなっていったんですね。今のマイナスイメージを払拭する何か文化を作らなくちゃいけない。まずこれは産業だろうと。水素を生かした新しい産業を作って、いわきが、福島県が全国のあるいは世界のモデルになれば、いわきを自慢できる、福島を自慢できる、そんなことの一つ一つが、彼女たちがあるいは彼たちが地元にプライドを持って胸を張って生きていける、そんな下地を作ってあげたいなということですね。新たなエネルギーを次の世代へ。福島県いわき市の東洋システムがトヨタの協力のもと開催したのは、世界に500台しかないレクサスの LFA と水素を使った燃料電池車未来の試乗会です。子どもたちの心の復興のために2012年から開催していて、高校生たちを助手席に乗せてサーキットを LFA で走ります。違うからもっと早いって感じました。続いては燃料電池車未来の市場ですが、僕はスーパーカーとかサーキットを走るレースカーしか目にないから、未来よくあんまり分かんないです。スーパー知ってるんですけど詳細分かんなかったです。そんな印象だった未来ですが、環境に優しいだけの車じゃないですよ。いや、でもグリップが地面に吸い付く側ってすごいですね。勾配 30% 登れんの。おーすごい、ちゃんとパワー、おーはじめて乗った未来はどうでした？水素もこんな力使えるんだと思って、水素って科学とか理科でしか見たことないんで、こんなにも使えるんだと思いました。純正の車高なのに、カーブとか遠心力よりも耐えれるような感じで、いつか自分で乗ってみたいなと思いました。買ってみたいですね。素晴らしさ知っちゃいました。1回2回で終わってしまっては、それは何の意味もなさなくなってしまうんですよね。この回もどんなことをしても10年は続けるということをやってきてますし、トヨタさんが水素自動車未来を発売した時に、
これこそが福島の復興を遂げるためのエネルギーになって、それによって世界中の環境を守れるんじゃないかということを気づいてやってきましたので、水素は世の中を変えると思います。絶対変えられると思います。アジアでのカーボンニュートラル実現への道、アジア地域の CEO を務めるハオさんにどのような道筋を描いているのか聞きました。カーボンニュートラル社会を実現するためにいろいろトヨタも貢献していきたいと思っていますけれども、それがアジアで展開していくためには何が必要だと思いますか？Customer choices and need in each of the countries. Therefore, to achieve carbon neutral, the multiple pathway approach is perfect for Asia. Actually, I found that as President Akio Toyota,multi-pathway approach is just exactly what Asia needs. As you know, each market is different. They have different, even geography or road conditions. So we cannot have one solution that fit all, right? So therefore, if we approach Asia with that multiple pathway to achieve carbon neutral, I think this will satisfy all the needs of each country, right? Perfect for us, I think.まあ、ハオさんはですね、いろいろな選択肢でアプローチをすることがアジアには最適なんだとおっしゃっていましたけれども、明夫さんはどうお考えですか？何を今更と言われるかもしれませんが、はい、トヨタって本当グローバルな会社なんですよね、はい、でアジアを見ますと、その一つの大国ではなくて、いろんな国が集合して、はい、あの地域を成り立たせてるんですよね、はい、そうすると国や地域が違いますと、やはり文化も違うし、人々の暮らしも違ってくる、はい、そうすると道も違う、うん、車の使い方も変わってくる、はい、それぞれの地域の人たちのやはり現実に寄り添い、うん、その違いをリスペクトし、多様性とともに生きる、はい、これがね、私はグローバルだと思うんですよね、はい、でその縮図がまさにね、ハオさん言っておられたように、うん、このアジアであるんじゃないのかなというふうに思ってます、はい。さあ、そしてですね、VTR にもありましたけれども、商用車の分野でもカーボンニュートラル社会実現への貢献を目指しまして、トヨタ自動車、いすゞ自動車、スズキ、ダイハツ工業が自動車業界の垣根を越えて作っているのが CJPT コマーシャルジャパンパートナーシップテクノロジーズという会社です。ここからですね、その CJPT の中島博樹社長にも入ってもらいます。中島さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今回タイではですね、 CJPT と CP、 そしてトヨタが協業しまして、具体的には3つの領域で社会実装を検討していくことになりました。それがこちらです。家畜の糞尿から生まれるバイオガスを活用した水素製造、蒸気の水素を活用した配送トラックの FCEV 化、トヨタのコネクテッド技術を活用した最適配送ルート提案などによる物流の効率化と、これらのことを検討しているということなんですが、中島さんも実際に現場でご覧になってどう感じました？やはり一番驚いたのはですね、一番目のこのバイオガスです、はい、うん、で鶏の生産工場もですね、非常に近代化されておりますし、はい、でバイオガスもきちんと管理されています、うん、これだけ徹底管理されているということと、先ほどもあったように自家発電もされているということですので、はい、このガスが安定的に供給される、うん、このガスを水素に変えますとね、約年間80トンほど製造ができる、はい、これは水素ステーション1ステーションをですね、うん、安定的に運営するに必要な量なんですね、うん、これがちょうどできるということです、はい、まあ、こういう徹底した品質管理がなされているということで、非常にスタートラインがですね、高いところから始めれるというのが感想でした、はい、だからこそ一緒に協業していく、提携していく手応えも感じたと思うんですけれども、明夫さんも CP の方々とは実際に接しました。どんな印象を持たれました？これね、実際接したのこれ2ヶ月前なんですよね。2ヶ月前っていうか、つい2ヶ月前、10月の末ですからね。ですからこのスピード感というか、ね、はい、10月の末で現在こうやってね、はい、こういうプロジェクトを一緒にやりましょうということにつながったわけですので、やっぱこのスピード感と、ちょっと青臭い言い方するとね、CP のトップも我々トヨタも
自分以外の誰かのためにカーボンニュートラルをやろうというようなことで意思ある行動を示してまいりました、はい、そこがねものすごくその今回、うん、ものすごく共感したというか、あ、それなら一緒にやろうというようなことが結果このとんでもないスピードで、うん、行くきっかけになったんじゃないのかなと思ってますけどね。それよりも何よりも私はね CP グループのトップとお話しさせていただいた時の、自分はどういう場所に座ってるのかなと思った時の素直な感想は、人間豊田章男の品定めをされてるなというふうに思いました。はい、この人は自分の利益のためで動くのか、はい、ね、それとも誰かの幸せのために動いてるのか、うん、そして誰かの幸せのために動いてるという確認にですね、うん、多分3時間を要したんじゃないのかなというふうに思います。じゃあ、はい、一見提携に関係ないような質問とか会話もあったということですか。はい、やはり今回は中島さんが言ってくれたように、はい、日本の伊豆さん、日野さん、鈴木さん、大八さん、はい、この商用車連合とかね、商用車連合を連れてきた時に、彼らのそのリテールネットワークを、はい、その車たちがやったら何ができるか、そしてそのカーボンニュートラルってイコールいつも規制から最初に入ってですね、はい、それで選択肢の幅を狭めてやるというのが今世界の一番の正解への道じゃないですか。ところがね、ここではそのお互いの強みを生かして今すぐできることを今やったらどうなるかなというトライに、まあ合意したというかね、やっぱり今すぐっていうのがね、スピード感っていうのがテーマだと、日本だとなかなかこういうスピード感っていうのは味わえないですかね。日本はね、もともとそのハイブリッドで日本って CO2 を 23% 下げてるんですよね。ところが世の中からの評判はね、日本はカーボンニュートラル一番遅れてる、うんうん、というようなことをザンと言われちゃうんですけど、実際はね、日本が一番削減してると思いますね、はい、でそういう中においてこのタイでね、今すぐやれることを今すぐやったら、しかもその一つの選択肢ではなく循環型自立型っていうかね、彼らが糞尿から出たエネルギーで、車を動かす、これってね本当に循環型自立型なんですよね、うん、はい、でそういうことになったらどうなるのっていう、まあこんな大規模な実証実験が、はい、このスピード感をして持って仮にやれたら、はい、これはねやっぱり世界へ対するメッセージっていうのは、うん、随分変わってくると思います。大きいものがあります、ね、ですから散々その国によって登り方違いますよね、はい、っていうことを申し上げてましたけど、そのあたりがね、その私の言葉ではなく、タイの、ね、実際に使っておられる方が、はい、こうやったらこうなったよっていうことこそとんでもない説得力になり、どなた一人もね、モビリティの社会から取り残さない、はい、ことができるんじゃないのかなという可能性をすごく感じさせてもらいます、うん、はい、そして中島さん、CJPT というのはさっきもありましたけれども、はい、トヨタだけではなく、いすゞ自動車、スズキ、ダイハツという会社も入っていますけれども、やっぱり自動車業界のその垣根を越えてやる大切さというのはどういうところにあるんですか。そうですね、日頃はこうライバル同士の会社なんですけれども、はい、カーボンニュートラルに対しては皆さん思いも一緒ですし、ただそれぞれの会社でやるには少し荷が重すぎるといった話もあります。お互いが持っている強みを出してですね、同じテーブルの上に置いて日本のために、世界のためにやっていこうじゃないか、これはもう豊田社長を含めて各社トップがですね、そういう明確な方向性を出していただきました。ですので我々その下のものはですね、その夢にどう近づくか、それをまさに今やれることをすぐやろう、それぞれの会社の強みがありますので、それを出し合って、で先ほど申し上げたもう FC の小型トラックもできました、大きなトラックもやってます、バスもバッテリー EV の K も、こういったたくさんの選択肢を揃えることができつつあるということだと思います、はい、そしてそのチームの中に CJPT から除名した日野が加わる形となりました、うん、明雄さん、ここはどういう。これね、やはり日野自動車がね、はい、いろんなステークホルダーの方々に対して不正をしたっていうことは、うん、今も許すべきことではないと思いますし、はい、そこはもうこれから先ね、日野さんがどうやってね、
その信頼を取り戻すかということにかかっていると思います。今回タイで日野を入れましょうというふうに思いましたのは、これはCP さんとのですね議論の中から生まれてまいりました、はい、CP さんの今の車の使用状況でいきますと、いすゞさんと日野さんが大体半々なんですよね、うん、で、日野は今ね、CJP の中でも以前メンバーでありましたけど、こういうことがあったので今除名しておりますよというお話もしっかりとさせていただきました、うん、でそういう中においてやはりユーザー目線で考えると両方ともね活用することは可能かということに、の提案がありましたので、で私どもね事情をしっかりお話をさせていただいた上でぜひともねそれは逆に日野にとっては大変ありがたいことでもあるし、うん、ぜひとも日野側にとってしてみればこれを信頼獲得のチャンスにね使っていただきたい、うん、やったことは許されるべきではないと思います。ただ未来をね作るためにもし日野がねこうやって参加させてもらえるチャンスをね CP さんはじめタイの市場から与えられるならねぜひともそのチャンスを本当に日野グローバルのステークホルダーのためにね動くチャンスはねぜひ生かさせていただきたいなというふうには思っております。中島さん、他の会社からの異論はなかったんですか？この話が出た時にですね、もう翌日なんですけど、はい、各社トップとお話をさせていただきました。で各社ともアジアでビジネスされてるんですね。でタイにおけるカーボンニュートラル、ひいてはアジアにおけるカーボンニュートラル一緒にやろうじゃないかっていう心強い言葉を各社トップからいただけた、まあ、これが本当にありがたかったですし、この力をですねやはりタイにまずしっかりと我々が入れて、でカーボンニュートラル実現できるということの道筋をですね作ることが、まあ、恩返しになるんではないかというふうに考えています、はい、アジアでのカーボンニュートラルどのように進んでいくのか私も引き続きですね取材をしていきたいと思っております。ここまで中島さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ここからは世界のトヨタニュースです。私が4月に入社してからこれまでどんなことがあったのか本当にごくごく一部なんですが、毎月このようなことがあった主な出来事を並べてみました。ちょっと見ていきますね。まず入社してすぐだったんですけれども、南アフリカの洪水で工場停止ということがありました。これは後ほどたっぷりとお伝えいたします。そしてこの2022年もコロナの影響がまだまだ長引いている1年でしたよね、上海でロックダウンなども5月ありました。国内工場影響はありました。ただコロナからどんどん復帰してきているという年でもありました。で北米トヨタで3年ぶりにもう大人数従業員が集まるイベントが行われたんですね。でそちらに秋尾社長も登場しまして大盛り上がりでした。北米トヨタではカーズ&グラブというイベントが行われていまして、従業員の皆さんがこうやってですね自慢の愛車を持ち寄ってですね、で軽食を取りながら会話するというイベントなんですね。およそ3年ぶりに行われるということで、コロナがようやく落ち着いてきた、だからこそ今こういうイベントを行って楽しくこれから頑張っていこうという、まあ、結束を強めるという意味合いもあるみたいですね。It's an honor to show a passion and show my team members that I really, really love cars. They listened to me over during the pandemic. I love cars. I do car shows every weekend. I go for drives. Now they get to see why.
because I have an amazing vehicle that is truly an honor to have. Right, during pandemic, we spend a lot of time away from each other, and maybe it is teams and you only see some small picture, but now it is good to see so many friends on campus and touch and actually in person, right? So it's a very warm feeling to see them in person. もう秋尾さんはこうみんなの車をずっと練り歩きされて、うん、あのできるだけ多くの従業員と話している姿を僕も間近で見ていたんですけど、うん、従業員の皆さんが本当に笑顔でしたね、うんうん、どう感じてました？あの従業員 あのやっぱりパンデミックを超えてのことですからね、うんはい、まず最初みんな無事でよかったなということと、うん、みんな元気にまた集まってくれてよかったな、はい、この日が、ね、ちょうどあのそれまでオンラインで仕事をしたりしながら、はい、あの物理的に出社をしてくる第1日目だったんですよね、うん、そうですね、はい、それであのみんなやって元気じゃないですか、うん、で縁があってねあのトヨタ自動車入ってくれた、はい、でいろんなその、ね、あの就職先の選択がある中でやはり車が好きだからやっぱりトヨタ自動車選んでくれたと思うんですよね、はい、そういう中で自分の、ね、自慢の車を持ってきて、うん、っていうのはやっぱりいいですよね。それにやっぱりね、はい、みんなが喜んで笑顔であると、ね、私自身も元気をもらえるし、なるほど、私自身も一番癒されるなというふうに思いますね、はい、うん、結構車に、ね、森蔵サインを書かれたりしてすっごい喜んでました。あのメキシコから自走で持ってきたという人もいましたし、ね、はいはいはい、アメリカで買えない車をね、そうなんですよ、はい、だからサインしてよとか ね、 ね、本当に、ね、みんなが元気でまたコロナに負けずに頑張っていこうっていう瞬間でしたよね。なんかね、GR ヤリスっていうとね、はい、こんなことをこれで言うと問題かもしれませんけど、あの必ずサインしてくれって言われてるんですよ、どこの国でも、はい、でこの間もタイでね、はい、日本料理屋さんのね、あのオーナーの方が GR ヤリス持ってて、はい、私これ買ったんでサインしてくれませんかとかね。だからなんか GR ヤリスっていうのは私のサイン入りになっちゃってますね。になっちゃってますね、そんなこと言っちゃうとまた GR ヤリスの所有者がみんな来ますよ、サインしてくださいって。大変なことになります。検証にならない程度にお願いいたします。さあ、そしてですね、今年は2回ワールドプレミアとつく新車発表会がありました。それが7月の新型クラウンと11月の新型プリウスです。こちらご覧ください。私が初めて新型クラウンを見た時の言葉は、面白いね。そして乗ってみて車から降りた時の言葉は、これクラウンだね、でした。いつの時代もクラウンが目指してきたものは幸せの量産だったと思います。クラウンは日本の豊かさ、ジャパンプライドの象徴でした。新型クラウンにもそんな日本の底力が詰まっております。だからこそこの車で私はもう一度世界に挑戦いたします。Should the next Prius focus on becoming a commodity or maybe something to love?You know, Akio-san proposed that the next Prius should evolve towards becoming a true commodity. Why don't we make the next Prius a taxi? By increasing the number of Priuses in heavy use, long mileage situations, then the contribution to the environment increases together with volume. But on our side, we also believe there was another way. We wanted to make a car that people would choose not only for its rational benefits,but also its emotional experience. A car that is loved not only for its numbers. Now, I don't honestly think that Akio thought we'd be able to achieve this, given the difficulties we'd faced in the past. But he didn't oppose us. On the contrary, he gave us a chance to fight, saying our team's choice of love instead of commodification was interesting.And when he finally saw the final design, he said, hey, that's cool. That is cool. So together, we chose love. Everybody, the new Prius.
やこの新型プリウスというのは開発陣と社長の面白い喧嘩があったからこそ生まれた車だったんですね、うんうん、でも英語で言うとかっこいいですよね面白い喧嘩もねえ、そのあのあれ日本語で言うとねちょっと感情的になるかもしれませんけど英語で言ってるからなんか、はい、かっこよさが目立っちゃうっていうかね。うん、でもその意見が違った考えが違った開発陣の思いを尊重したこの理由っていうのは、うん、単に車かっこよかったからですよ。はあ、ね、それとねあのもっといい車になったんだなと思いますし、はい、それと何を俺嬉しかったのは、こういう会話がねやっぱり社内でできるようになったこと、はい、これがやっぱり一番嬉しかったですね。さっきの時もね、ここにね座ってた新型クラウン の、はい、CJPT の社長の中島さんはね、はい、MS カンパニーの社長でもあるんですよ、はい、で MS カンパニーはクラウンを担当してるんですよね。で私はねこれクラウンの明治維新16代になるときにやっぱりクラウンの明治維新ってどうするのっていうことを言ってました、はい、何もね4種類作りなさいよなんて言ってないんですよ増えてきたっていう。そうしたら中島プレジデントがね、これもどうですかこれも、はい、それは調子乗ってんじゃないのとね。中島さん帰っちゃったかな。あれは彼の悪乗りだ。中島さんちょっと来てください。中島さんまだいましたね。中島さんしかも椅子も用意してないですいません、はい、そのどういうこうやり取りがあったんですか。ちょっと一人だけ立たせるのは申し訳ないんで、あの私も立ちます。どういうそのやり取りがあって、まあ、元々4種類も、はい、いや出したんです。もともとあの、はい、予定調和でマイナーチェンジの提案から始まったんですね。はい、でそれを見られて、はい、なんだこれはと。あ、会社人生が終わったなというところが実はスタートだったんですね。あの当時は本当にあの社長の言うことというよりも白い巨頭で自分たちの言ってることが正しいっていう集団だったんですね、はい、でやはりもう引導を突きつけられました。で16代目明治維新の城もう形を変えるしかない、はい、で最後に行き着いたのが歴代のチーフエンジニアの言葉だったんですね、うん、でそれをずっと紐解いていくと、はい、革新と挑戦というキーワードが出てきました、うんうん、この言葉にはですね、はい、セダンだとか、はい、FR だとか、はい、そういったことないんですね。なるほど。やっぱりその時代に応じて革新と挑戦をし、はい、変化し続けるものだけが生き残れるということだということに気づかされたときにもうありとあらゆる絵を描きました、はい、で社長に見てもらってでまずこれ面白いんじゃないかからスタートしたんですけど、はい、でまあ一つができて、じゃあ次セダンを作ってみろと言われたんですね。お、うん、最初はあのセダンをやめろと言われたんですけど、はい、セダンを作ってみた。これはまあ我々の意識が少し変わったもんだから、はい、きっとこういう形でセダンを作れば新しい形ができるんじゃないかという多分社長のそのまあ先見の目だったと思うんです。なるほど。でこれができた。これを提案するときですね、いやせっかくあれだけ怒られたんだからもう2つぐらいです。それが悪いしてみたらどうか。悪いして4種類です。はい、4種類、うん。なるほど。で目の前にあの絵を持って行ったんですね。想像はしてなかったわけですよね。まさか。セダンはってとこまではあのお願いしましたけどね。はい、まさかねあのスポーツタイプとステーションワゴン系、はい、あの2つが達してくるとは思いませんでしたね。でもこれが多分開発陣の思いで、うん、社長から変化しろと、はい、自分たちが変われなかったそのエネルギーがきっと僕爆発した瞬間だったのかな、うん、こういう会話を社長とさせていただけるという関係になったからこそ、まあ、提案を出してぜひともこれを持っていけっていうあのメンバーに言われたんですね、はい、それを見てもらって。でもこういうね会話ができるね、はい、ことっていうのはものすごく僕いいことだと思いますね。あのトヨタっていうのはねずっと私社長になってこだわったのは商品で経営するんだと、はい、というところでやっぱりそのね私は車が好き運転が好き、はい、でそういうね車を作るのが好きな人たちの集団がね、うん、あの技術部にいっぱいいて、うん、それを支えている生産サイドもいる、はいね、売りのあれで営業サイドもいる、はい、そういうみんながねどういう車にしたいのって言った時にああいうね提案が逆に出てくる、うんはい、ですからトヨタ自動車って誰も社長の言うことは聞きませんけどね聞かないなら聞かないなりにこういうやり方っていいなと思いますよ、うん、それはサイモンさんも同じ、ね、サイモンさんも同じ、ね、コモディティにしなさいよっていうのに嫌だと、はいね、だけどそれだったらそれであのかっこいい車だったら別にねこちらもいいわけですから、うんはいええ、きっとずっと社長が言ってこられたもっといい車を作ろうよということがやっと理解できたんだなと、うん、なんか期待してた部分もあるんじゃないですか。やっぱりこういうこと言ったらちょっと来るんじゃないかっていう。いやー、あのね、正直驚きました。あ、ええ、
その2つの提案がね、はい、ポッと来た時には思わずね、それは悪ノリじゃないのっていうね声が出たんですけど、やる側がやるって言ってんだから、はい、ね、それが今実際街を走り始めてるっていうのもね、っていうのは、ね、まだ第一弾ですけどね、第一弾ですけどね、ええ、はい、すみません中島さん、また呼んじゃって、どうもありがとうございました、はい、もう大丈夫です、すみません、すみません、また呼ぶかもしれないんで一応言ってください、はい、新型プリウスはこの冬からハイブリッド、そして来年の春頃からプラグインハイブリッドが販売されるということです。さあ続いてはですね、私が入社してすぐに発生しました南アフリカの洪水被害です。400人以上の犠牲者を出したという甚大な被害だったにもかかわらずですね、わずか3ヶ月で復旧を成し遂げた、その背景を取材しました。南アフリカ東部で4月中旬に洪水が発生。ハイラックスやカローラなどを生産してきた南アフリカトヨタ自動車も甚大な被害に見舞われました。実際の目で見た光景、はいはい、どんな状況を目の当たりにしたんですか？まず最初に工場に入りまして、もうとにかく一面ですね、泥棒がですね堆積してるんですよね。こう語るのは南アフリカトヨタの日本人トップ鶴圭介 CCE です。洪水の直後、巨大な工場の内部は腰まで浸かるほど浸水していました。こんなの見たの本当に初めてで、もう本当にこれは偉いことになったなっていうのがもう本当第一印象というか、もう本当にショックを受けました。ほとんどの設備が浸水被害に遭い、完成車はおよそ4000台が廃車処分に。アフリカ大陸の一大拠点が瞬く間に機能不全に陥ったのです。その頃日本ではすぐさま緊急対策チームが立ち上がりました。そして間髪を入れず社長から陣頭指揮を任されたのが、トヨタの危機管理対応を一手に担う朝倉正史さん。阪神大震災や東日本大震災など災害が起きるたびに現地に出向き、復興に尽力してきました。陣頭指揮を取る上で意識していたことっていうのは、それはね、いろんな人に聞かれるんですけど、やっぱり順番です。まず従業員だとか地域のことですね、それ考えて、それが落ち着かないうちは我々だけが突出してね復旧活動するわけにいきませんし、被災からわずか数日後に現地入りした朝倉さん、まず出てきたのが従業員、そして地域という言葉でした。日本でいうその村一番町一番の工場でね、運搬自体ももうね40年50年やってるような古い会社なんでね、やっぱり地域に根ざしてるんですね。だから、その中であまりこうね無茶なトヨタだけ良けりゃいいみたいな行動はできませんから、トヨタの DNA としてやっぱ地域町一番という思想はあったんじゃないかなと思ってますけどね、食料はもちろん毛布や衛生用品を寄付するなど地域の支援をしながら工場の復旧作業が始まりました。朝倉さんが掲げた目標は3ヶ月。僕は生産部長やってましたんで、工場の人たちはみんな僕も知ってますから、なんかあと何が欲しいって言ったって、その調達側を納得してくれるだろうし、工場側もね、やっぱり私がわめいてあと10人出せ、例えばあと保全、電気が分かる人10人出せ、機械が分かる人何人出せっていうことを言えば納得してるんですね。だから朝倉さんの号令のもと、トヨタ自動車の各工場にいたエース級の従業員たちが南アフリカへ向かいました。関連会社も含めると延べ600人以上が携わったといいます。復旧活動で最も苦労したことの一つが部品の調達です。浸水した電気系統の設備は
通常であれば新品と交換しますが、今年は新型コロナや半導体不足の影響で部品のほとんどが手に入りませんでした。そんな中、真っ先に支援に動いた拠点の一つがタイです。อย่างซอฟริกาเนี่ยถ้าเกิดน้ำท่วมคราวที่แล้วเนี่ยเราก็มีแบ็กอัพพาร์ทซึ่ง interchangeability เนี่ยสามารถใช้ได้ขนาดเดียวกันタイを拠点にアジア新興国向けの車両開発などを行っている TDEM。 副社長のアピノンさんに話を聞きました。ทางซอฟริกาในช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยผลิตรถไม่ได้ก็ต้อง allocate มาให้ทาง TMT เนี่ยเราเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อส่งออกไปให้เท่าซาอุดิอาระเบียแทน。こうした横のつながりは瞬く間に広がり、海外事業体だけでなく、現地の日系設備メーカーやトヨタ通商グループなどが一心同体となり復旧に取り組んだのです。まずはTMC の親工場は田原工場なもんですから、田原工場を中心にしてですね。適材適所の方を送っていただきまして、であとトヨタグループの方々にも声をかけていただいて、必要な方をですね、すぐに呼んでいただいてですね、本当に何て言うんですかね、連帯感、チームワーク、結束力っていうのを本当に実感いたしました。そして洪水からわずか3ヶ月で一部のラインを再開することができました。歓喜に沸く工場の中心には陣頭指揮を取った朝倉さんの姿が。実は奇跡の復旧の背景にはこんな合言葉があったそうです。まあ、このまま元戻したってしょうがないじゃないかと。だからまあせっかくならやっぱり教えなきゃいけないと。スローガンに挙げたようにベターザンビーフォアということでね、まあ、より良くしようということで、これ洪水を機にね、設備を新しく良くするもの、直すもの、いろんなことがあって、教えるんだったら、まあ、きっちり教えてやってレベルアップしてやらないかんなという気になりますよ。ベターザンビフォア、今まさにその合言葉が実現されているといいます。品質の状況でありましたり、稼働の状況だとかっていうその数字が、まあ、以前よりも良くはなってきています。やっぱり今までなかなかその難しかったのが、いろんな部署間でのですね、いろんなその連携ですとか協力っていうのはなかなかできなかったんですけど、今回その復旧を通じて、また復旧後の今の稼働状況を見てみましてもですね、なんかいろいろ問題が発生しますと、各部署でですね、いろいろ連携をして問題解決を進めていくっていうのは、まあ、できるようになってきたなというふうに思ってます。被災からわずか1週間で対策チームが現地入りして、わずか3ヶ月で復旧にこぎつけたと。あの対策のスピード、判断の速さ、どこにあったんでしょう。ある意味その自然災害とか、いろんなことは起こるよねということは前提で、運営しているのがトヨタのものづくりだと思います。そういう中において、起こった時に、どうするか、起こらない場所を選ぶんじゃなくて、起こった時にいち早く復旧する、ということを何度も何度もね、やってるのも僕はトヨタ自動車だと思うんですね。はい、ただしそういう中においては司令官だけはね、必ずプロを要請をし、必ずそういう場所に行く司令官のトップはね、本当に限られた人しかいません。ですから今回朝倉がね、言ってくれたのは、そういう理由ですね。彼は東日本大震災の時もそうですし、神戸の大震災の時も、必ずその一大事の時に必ず 現場のリーダーとして、何度も何度もね、そういう場を渡ってますし、だからこそね、彼はそういう危機対応のプロであるがゆえに、3ヶ月って言いましたでしょ、あれね、あそこまで洪水でね、
あそこまでその車のね、制度ができないという誰もが思う状況の中で3ヶ月ということを言い切り3ヶ月でやり抜くっていうのはね、これがねやっぱりプロなあのたるゆえんだと思うんですよね。ですからあのこれはねなんかあのなんで早いのかというご質問なんですけど、我々にしてみればあの初動のね情動ですと、決してそのすごく早いってことじゃなくて、初動において司令官を決めて、やる順番を決める、これによって、本当の改善のプロが、いつ正常に戻るぞということを言い切る。そうするとそこから先は結局ね一個ずつやるしかないんですよ、仕事って、一個ずつですけど、その一個ずつの順番をプロはしっかりとつながるようにやります。あのこれやったけど、あこれを前にやっとかなきゃいけないんだったなとかね、それはあのトヨタの工程でものを考えるとかね、いうことがやっぱり身に、ね、ついてる、人が現場のリーダーになると、あのこういうことは結果ね3ヶ月経つとできましたねってことになるんですが、ですから大事なことはね先導をたくさん置かないことですね、こういう危機対応においては、しっかりと、責任っていうかね、あの司令官を明確にし、責任はどうせこっちに行きますから、ね、それで私はよく朝倉に言うのはね、現場 の, あの地域の幸せを願い、そして従業員の、ね、安全確保をした上で良かれと思ってやったことで結果がうまくいかないこともあると、それも含めて責任はこちらということがね、やっぱり現場を動きやすくすると思います、それが結果ベターザンビフォー、前よりも良くなっていく、良くなると、それと最後はね彼の人柄ですね、普通のおじさんだけどとんでもないやっぱりあのプロなんですよそこが、従業員みんなに現地の人にも愛されていて、しかも街の人にもこうトヨタ自身のもっと好きになってもらっているという感じがありましたね、ああいう人材がねやっぱり10年に1回出てくるのもトヨタ自動車じゃないのかなというふうには思ってます。今回の対応を見ていて、まさにこの街一番というトヨタが掲げていることが、他の場面でもたくさん感じてきたんですけれども、まさにこの南アフリカでも感じた瞬間でありました、続いては今年1年このニュースを外せないです。9月ですね、ロシアでの生産販売事業から撤退するとトヨタ発表しました。ロシア軍とウクライナ軍の戦闘が続く中での判断ですから、非常に難しい決断する状況だったと思いますが、決断した背景というのはいかがでしょう。いや私ね社長になってからね工場を撤退するというね苦渋の決断を3回もやってるんですよね、で1回は GM とのジョイントベンチャーで、2回はオーストラリア、そしてもうこれで終わりだろうと。で決断という字はね、立つことを決めるって書きますから、だからやることを決めるのが決断ではなくて、やめることを決めるのが決断とは分かってたものの、そこで生計を立てね、車が好きでもっといい車を作ろうとしてた仲間たちがね、ロシアの地だろうがどこだろうが、みんな集まってきてくれて、車を作ってる工場という場所でね、それを生産をやめますよというね決断っていうのはね、正直誰も嬉しくないんですよ、誰も嬉しくない決断を3回もしてるんですよね、ですから本当にねこれは苦渋の決断だったと思います。ただ私の力でどうしようもないね戦争というねものがここは今回は立ちはだかったと思いますね。で、戦争になってしまった、そしてその彼らは車を作っていきたい、しかしながらやはり車を作っていくためには多くのステークホルダーの方々の支援がないと車ってできないんですよね。そういう意味では本当に、従業員の方々がね、何十年かにあたって、ロシアの地で車を作って人たちが仮に今後作れなくなるよといったところで、
今までトヨタと共に車を作ってきた人生そのものがね、否定されてはね、絶対にまずいということで、あのタイミングでの撤退判断になりました。あのタイミングであれば、あのまだあの従業員の方々、そしていろんなステークホルダーの方々が次の、 あの人生設計に入れる、元手とね、元手と時間が与えれるだろうなということで、あの非常にまああの苦渋の決断ではあったもののね、あったものの、このまま行ったら、資金が底をつきね、退職金も支払えなくなる、で仲間の今後の人生を考えた時に今撤退を考えなきゃいけないなと思ったのがあのタイミングだったと思いますね。ただああいう状況ですから、はい、変な言い方をすれば命の危険すらあった決断だと思います、うん、それでも決断に踏み切れた、はい、それで命の決断という意味ではね、うん、やはり現地で普段フェイシングをしている、トップの方がどっち側についてるんだろうと、うん、いうことっていうのはいろんなね仕事を失われる、従業員の方にとっても大きな問題だと思うんですね、うん、そういう意味では私の判断は現地で働いている幹部の人たちはあくまでも、彼ら彼女たちと同じ船に乗ってるよと、うん、でこの撤退とかねいろんな判断は全てグローバルのトップである、私自身の判断と決断でやれたんだという証拠を残してきました、うん、はい、ですから一時帰国しなさいよというのも、そして仕入れ先さんに一緒に帰ってらっしゃいよという、帰国指示も全部私の指示書というものをね、そんなことどこの国もやってません、はい、やってませんが今回はそこをものすごく気を使いました、うん、ですから何か問題が起こった時にやはり私というねところにたどり着くような証拠というかね証拠をずっと残して参ってきましたので、うん、もうおかげさまでですね地元の政府の方も、はい、そしてその地域の方々もまた従業員の方々もで撤退に伴い、撤退せざるを得ない仕入れ先の方々もあの時の判断でしっかりと包み隠さず説明をいたしましたので、うん、皆さん方からはですね一応のありがとうという言葉も来ておりますし、はい、皆さんセカンドキャリアに向けてね、うん、動き出したという報告も来てますからちょっと一安心かなというふうに思っております。トヨタイムズニュース初めての特番をお送りしてきましたけれどもすいません長くなってしまいました。改めてこの1年を振り返っていかがですか。本当に大変な1年でしたね。僕ずっと大変なんですけどね、ずっと大変なんですけど特に大変だったんじゃないですかね、うん、今年は世の動きも激しかったですけれども、いわばその一つの案件が終わらないと次に行けない、うんね、それの連続で来ました。ただそれができたのはね自分以外の誰かのために、動いているということがに対してありがとうと言われたことですね。この2年間ね日本でいくと550万人のね、生活そして仕事を与えてくださいということで敵は炭素であり、内縁期間じゃないんじゃないのということで、また今すぐことを今やろうよ、ね、その国その国で登る道筋があるんじゃないのと言ってきたもののねどうしても結果としてありがとうという言葉よりはバッシングを受けてきました。でそんな中で初めてね、初めて今すぐできることを自分以外の誰かのためにやろうと言ったことに対して本当にね、ありがとうと言われること本当にありがたいなと思いましたしね、なんかちょっと癒され感がねあったなっていう感じですね。私も一緒にタイの現地にいましたけれども、はい、その関係者だけではなくて本当に一般のお客さんがありがとう、森蔵ありがとうとか
秋葉ありがとうっていう声をかけてましたね。そうです、あのさっきと歩いててもね、はい、それから例えばそのね、いろんな、私あの公聴会行きましたね、はい、でタイの60周年の時もね、あの全世界のリーダーから、うん、あのバッシングを受けた中で、タイの王様だけがね、これ何かの間違いなんじゃないのっていうことを言っていただいたんですよ、はい、あのお言葉をいただいたことって本当にあの助かったんですよね、うん、でそういうことを60周年の場であのいろんな方が集まって、おられる時に、タイトヨタの過去と現在と未来を語る時にあのそのお礼を申し上げました。そうしましたらね、あのいろんな方々があの王様がおっしゃったことはタイ6700万人全員思ってることですよって言っていただいたりとか、それってね本当にね、あの一人ぼっちにね、一人ぼっちになっちゃった身になるとものすごくありがたく元気をいただけることなんですよね。ですからそういう意味では本当に大変なね、大変なカーボンニュートラルをはじめ、100年に一度のね自動車の変革期に身を置いてやってますけどね、特に今年はね、何かあの普通のことを言えない、そしてどなたかに同調しないと対立でやられてしまう。ですけど私今年学んだのがね、やっぱりあの未来を作るのは自分以外の誰かのためにということで努力し行動しね、あの動く人たち、そしてそういう動き行動をしてきた時の未来の景色と、ね、単に出口を決めて出口を決めて、そしてその規制を決めて、あのこれ以外は排除し対立をするというのではね、僕未来の景色っていうのは変わってくるんじゃないのかなというのを思い、つくあの思わされた、ね、1年でもあったというふうに思ってます。今のタイの話が出ましたけども、60周年記念式典も行われました。ちょっと今日はお伝えするには時間が足りなかったので、うん、もしですねトヨタイムズニュースを来年以降もやっていいという話であればまたあの年明けにっていうかね、この、はい、ぜひね、はい、今回のこのね、はい、特番の評判を見て、はいね、それで視聴者の方々から、はいね、あの私の場合ね、これオウンドメディアですからね、はい、別にの視聴率とかね、うん、そういうことはあんまり関係ありません、はい、ですけれども、ああいう報道っていいよねとかね、あのよく理解できたよ、でもあなた間違ってると思うでもいいんですよ、はいね、だけど そういうことで多くの方にね支持されたという実績があれば、はい、ぜひともね来年は、はい、トヨタイムズニュースとしてぜひレギュラーにね、はい、持ってくよう、はい、頑張っていただきたいと思いますけどあの、あくまでも評判次第ですね、はい、そうですね、うん、あの取材とにかく現地に行って、うん、僕は取材をして、うん、真実をお伝えしますので、うん、それで皆さんに評価していただきます。そうそうそう、ね、やっぱり、はい、ね、やっぱり現地に、いろんな努力している人もいるし、いろんな笑顔もありますので、ぜひ、はい、現地取材をベースにした、はい、生の声を伝えていただきたいなというふうに思います、はい、2022年を振り返るということも含めましてトヨタイムズニュース1回目の特番をお伝えしました。豊田市長ありがとうございました、はい、ありがとうございました。